仲良しだね、ハンウタ。レンガ持ち。かわいいね。安定感。せやろ。編み出すのに苦労した。それで今日は？今日は、うん、ハンウタモニタリング企画第2弾。二人が離れ離れになったらどんな反応するか、試写編。ニコイチでいつも一緒におるもんね。そうそう、師匠ハンちゃんと離れたことないやん、うちに来てから。そうやね、散歩中も片時も離れないように気にしてるよね。今回はちょっとハンちゃんだけを別の部屋に連れて行って、うんうん、その時の師匠のモニタリングをしてみたいと思います。面白いと思います。師匠大丈夫かな。一人でお留守番できそう？大丈夫ですか？よし、じゃあハンウタモニタリングやってみよう。よし、ハンちゃん行くぞ。行こう。よいしょ。じゃあ隣の部屋でモニタリング、じゃあしょ、しばしの間次のスタート。来ました、隣の部屋でモニタリング中。この映像は部屋の天井に取り付けてあるワンコ見守りカメラです。まさか寂しいの、ハンちゃん。まさか見てほら、師匠が。ソファーの上に師匠が移動しました。なんかまったりした。あれ結構平気。ちょっとまったりした。さすが師匠。さすがつぶたい。モニタリング終了。あ、いいやね。ベッドの下に師匠が逃げ込みました。師匠嬉しいね。嬉しい嬉しい、ベッド嬉しい。ウィービンと一緒、師匠。師匠安心してるね。遊び始めた。ハンウタレスリングが始まりました。いつもの光景です。激しめレスリング。やっぱり2人はニコイチということで、ね、検証終了。何やねんそれ。